どうも、Kチャンネルでございます。今日も物欲の火曜日でございます。で、またね、このね、じゃーん、ちょっと小さいやつがね、小さい箱が届きましたので、早速開けてみたいと思います。お、だー出てきた。こんな小さな電池が出てまいりました。この EOS M 用の電池になります。 EOS M ってわかります？もうちょっとね、キャノンさんが初めて作ったミラーレス、ね、レンズ交換式のミラーレスカメラですけど、今時まだ使ってんのかっていう感じなんですけど、このレンズベビーベルベットとね、すごく相性がいいんですよね。画質的にはかなり M ね、良かったんですよ。良いんですよね。なので使ってるんですけど、まあ、わざわざ電池2個持つこともないかな、そんなにすごくヘビーに使わないかなっていうこともあって、まあ最初についてる電池だけでやってたんですけど、それでもね、結構持つ。半日くらいだったら結構持つんですよね。持つからいいかなと思ってたんですけど、最近ちょっとね、このレンズベビーベルベット使って、大人の遠足なんて言ってね、写真撮りに行くことも増えそうなので、予備電池を買いましたっていう感じです。これね、普通だったらもうプロで写真の仕事もしてますから、メーカーさんのね、純正品っていうのを買わなきゃいけないんですけど、まあわざわざ EOS M の電池、純正品買ってもねって思って、ちょっと試しに、密林さんで、まあ評判のいい電池を1個買ってみました。せっかくなので、ちょっと入れてみましょうね。今から。まあ多分充電はされてないはずなんですが、とりあえず入る。あれ、なんか電池充電されてましたね。じゃあ今度ね、取りに行って試してみたいと思っております。じゃあ今日ね、この辺で終わりたいと思います。チャンネル登録とね、高評価の方もぜひよろしくお願いいたします。ではまた皆様とお会いいたしましょう。